皆さんこんにちは、かよです。今回はこんな感じのメイクをしてみました。はい、よかったら最後まで見ていってください。どうぞ。今日もメイクやっていきたいと思います。ちょっとベースは今別の動画で実験ということなので、もうベースは塗ってるので、またそれはその動画のお楽しみで、この動画のことかなって後からわかるかもしれないんですけど、ということでファンデーションから塗っていきたいと思います。じゃん、アディクションのスキンリフレクトラスティング UV クッションファンデーション003番の SPF50+PA4+ 使っていきます。すごいこれね、薄くて持ち運びとかにも良さそうなクッションですね。まだそんなにこのクッションね、いっぱい使ってないので、どれぐらいのなんか感じだったか、カバー力とかどれぐらいだったかとかあんま覚えてないから、ちょっと今日は見ながら試してみようと思います。なんか太陽がね、雲が多分すごい出てるのか、出たり入ったりするので、明るくしたり暗くしたり着なきゃいけないという。最近やっとこの買い替えたカメラが慣れてきてというか、全く知らなかったんですよ。私ソニー新しく買ったんですけど、前はソニーじゃなくて、全然カメラってメーカーによっても全然設定とかの仕方とかが違くて、私機械音痴なんで、もともと全然わからなくて、もうだからなんかすごい最近の動画って色がすっごい暗かったりとか、グレーに見えてたりとか、逆にすごい赤っぽかったりとか、あとは肌補正の機能とかもこのカメラはあるので、今は肌補正の機能雰囲気だったのでやめたんですけど、そういうのもあったりとか。そう、結構ね、でも新しいカメラ、ソニーの Vlog カメラっていうのにしたんですけど、新しいカメラだからそんなにね、なんかカメラが悪いみたいなこともないんですけど、私の設定が本当に悪くて苦手で、すごいみんなに教えていただきながら、これが見やすいとか見づらいとか意見をいただきながらね、やっと最近慣れてきました。はい、こんな感じです。最近はちょっとここら辺がね、ポツポツポツって細かいニキビっぽいのあるんですけど、大きいニキビはいなくなったから、すごいなんかメイクが楽になりました。したら見て、もうこれさ、久しぶりに使おうかなと思って、このエテセのフェイスエディション開けたら、こんなに私使ってたっけみたいなぐらいめっちゃ減ってました。なんか確かに底見えしてて、せっかくだったら使い切りたいなと思ってたんですけど、これはもうほぼつかないじゃんって感じなんですけど、使い切りたい欲が出てきたので、頑張ってこう端を取ってこれでパウダーしていきたいと思います。なんかそのアディクションのクッション、全然ツヤっていう感じではなく、すごいナチュラルな素肌感が出るんですけど、ベタベタしたりとか、なんかツヤツヤになりますみたいなクッションじゃ全然ないので、パウダーをのせなくてもそんなに違和感ないなっていうぐらい、フィットしてくれるというか、ソフトマットみたいな感じですかね。だからこの少量でも全然間に合いそう。でもこの最後のさ、この際のパウダー使うって相当難しくないですか？なんか取れてんのかさえ分かんないですけど、ブラシで3使っていきます。フローグリーダムパレットライジング X の02番です。これは限定なんですけど、すっごい可愛いパレットで、これ買った人いるかな、なんかそんなに、なんだ、すごい噂になりましたみたいな商品でもないんですけど、確かクリスマスコフレだったのかなと思います。この明るい肌色に近いピンクがすごいね、自然にツヤ肌にしてくれて、色味もほんとちょっとだけ血色アップするぐらいで、すごい好きで、なんかハイライトとチークの間らへん、ここら辺にのせたりとか、ハイライトとしても使えるし、チークとしても使えるから、すごい万能です。眉毛がこればっかり使ってるこれ以外も使ってよっていうぐらい、すっごいこれを使っちゃってるんですけど、なんでしょうね、書きやすい。そう、でもヒース新しいの出ますよね。また新しいファンデーションとかベース系が楽しみ。最近韓国コスメがね、第2次韓国コスメブームみたいなのが自分の中で来てて、結構またいろいろ買ってるんですけど、ロム&もすごいやっぱ優秀ですよね。ロム&で縛りメイクできるぐらいいろいろ買い足して、リップは前からいっぱい結構いろいろ買ってたんですけど、そう、
最近ウム&もいろいろ出てるから、ファンデーションとかアイシャドウパレット、なんかいろんな10色入ってるアイシャドウパレットとか、あとはマスカラとかも買ったりとか、結構いろいろ商品あって買いいたしました。で、使ってみたら本当にいいものばかりで、なんか全部いいって言っちゃいたいぐらい今韓国旅行に行ったら、なんかまた昔とは違う楽しみ方ができるんだろうなっていう なんか昔よりもやっぱり今の方が韓国コスメとかもより詳しく なってて、私自身がだからなんかあんまり知らなかった頃とかはどこにその店舗があるとかも分かんなかったし、そうだけど今はなんかもし次韓国旅行行けたらここの店舗行きたいなとか思って、 それこそヒンスの路面店とか調べたりして行きたいねって話してます。アイシャドウこちら、これ名前書いてあるけど全然見えないね。 RMK を使っていきます。これは02番ですね。ジェムサンドっていう色を使ってきます。この色がねすごい可愛くて、私今髪色がねピンクっぽい色なので、オレンジのメイクってあんまりなんだピンクとオレンジってどうかなと思って、そこまで今までしてなかったんですけど、馴染みにくくなったオレンジももちろんあると思うんですけど、これはすごい馴染みやすい。しっとりしてて、なんかよれないんですかってよく言われるんですけど、私はこのアイシャドウでなんかよれたなって思ったことないですね。こんな感じにしたら、次ここの横のカラーを取って、これ意外と薄いんですよね。二重幅にブラウンをのせていきます。そしてビセアバンシングルアイカラー022番を使っていきます。このブラウンも時すごい好きだったんですけど、ビセはプチプラじゃないみたいに発色が良いのでおすすめ。もうちょい濃い方が、でも引き算メイクっていうのがあるようにあんまり濃くすりゃいいってもんでもないから、そこが難しいんですけど、はい、こんな感じでちょっとブラウンを足してみました。で、際の際だけこの RMK のチップで、違うチップにしなさいって感じなんです。もうあるやつで結構発色がいいから、なんかネマが歩いてる音がうるさいカチャカチャって。はい、こんな感じでどうですか。そしてこちらの NARS の、ウォンテッドアイシャドウパレットのここのゴールド使ってきます。このゴールド意外と濃い色で、そこまでなんだろう、このパレット使う時にも使用頻度高くないやつなんですけど、今日はあえて、こんな感じで明るいカラーで、でここの私のしょっちゅう大好きって言ってるこのカラーでちょっと目の上をなぞります。ウォンテッドパレット定番化してほしい。お気に入りすぎてやばいです。はい、どうでしょうか。アイシャドウ作ったら、ハイライト最近これ本当お気に入りでよく使ってます。じゃん、アナスタシアのハイライター。もうすっごい輝きなんですよ。みんなに紹介してる、周りの子みんなに。最近なんか人にメイクする機会もちょいちょいあったりして、今度ねその動画も上がるんですけど、そう、その時にこれを使ってメイクしたら、ハイライトすっごい綺麗って言ってくれて嬉しかったです。シェーディングは安定のクリニックパウダーポップフラワーブロンザー01番。こんな感じで周りにファファファーとつけてあげて、セルボークディグニファイドリップスの09番、これみんな持ってるでしょこれを塗った後、こちらグロスですね。これはなんだっけ、これエトボスかなの
ミネラルリッププランパーシアーパースパークルセピア。結構濃いブラウンに見えると思うんですけど、意外とのせるとシアーなので全然きつくないですよ。ちょっとだけブラウン味が足されて可愛い。トーンのブラウンを使っていきたいと思います。ちょっと久々の登場、ブラウン。おー、明るくなってる。こんな感じで、ブラウンも意外といい色ですよ、トーン。はーい、これで、あ、アイラインしてない。アイラインは、こちらのラブライナーを使っていきます。こんな感じです。はーい、ということで、今日のメイク、じゃないな。まだあります、やること。こちら、レブロンの眉マスカラ。これね、ついつい眉マスカラ忘れちゃうんですけど、ちょっとだけすると全然違うので、最近、眉毛を整えたので、結構眉マスカラしなくても、変にならなくなったんですけど、一応ね、なんかセルフォークから新しい眉マスカラが出るらしくて、もうすぐ。それがすごい楽しみ。ピンクがあるので絶対買おうと思います。はい、ということでこれでやっと完成です。イエーイ。こんな感じのメイクが仕上がりました。はい、ということで髪の毛整えて、着替えて戻ってきたいと思います。じゃあねー。はい、戻ってきました。こんな感じで今日のメイクは完成です。え、大丈夫かな。でもすごいファンデーションいい感じでした。あんまり今までこのアディクションのファンデーションまだちゃんと使えてなかったので、今回しっかり使ってみて、カバー力もあるし、塗り上がった瞬間からペタペタしてなくて、パウダー乗せなくてもいけるなって思うぐらいなテクスチャーだったので、すごい、時短にもなりそうな感じですね。で、あとは、まあ安定の昔から大好きな3のフェイスカラーだったりとか、ナーズのパレットだったりとかを使ったり、あともう、底見えしたこの子、もうないから、バイバイかな、そろそろっていうやつを使ったりとか、ました。あと RMK のこれも久しぶりに登場しました。こんな感じです。はい、ということで今回はこんな感じの、動画でした。今日紫のシースルーでもう春って感じの服にしてみました。よかったら参考にしていただけたら嬉しいです。今回もご視聴ありがとうございます。この動画がいいなと思ってくださいましたら、チャンネル登録と高評価とコメントをぜひぜひお待ちしております。またインスタグラムやツイッターもやっているので、よかったら遊びに来てください。ということでまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。